で、それを聞かれてドン引きするんだったら、彼は本気ではないよね。皆さんこんばんは。東京青山の結婚相談所、マリーミー代表婚活アドバイザーの植草美幸です。月曜日のこの時間は植草美幸の恋愛結婚相談の時間がやってまいりました。この番組は全国のリスナーの皆さんから寄せられた恋愛婚活結婚にまつわる様々なお悩みを解決していく番組です。そしてアシスタントはおなじみの木月理恵さんです。こんばんは、よろしくお願いいたします。今日もご相談寄せられましたのでご紹介いたします、はい、ラジオネームはシューマイコさんから、はい、植草さん、木月さん、スタッフの皆さん、こんばんは。毎週ラジオ YouTube 楽しみにしています。ザ・ノンフィクションも見てますます不安になってしまいました。私の悩みなんてと思っていたのですが、思い切ってメールを書いてみましたのでアドバイスいただけたら幸いです、はい、私は32歳、女性、都内在住、音楽映像制作会社勤務です。もともと銀行員をしていたのですが、好きなことを仕事にしたいと思い、働きながら夜間の専門学校に行き30歳で転職。給与は銀行員時代に比べかなり減ってしまい質素な生活ですが、好きなことを仕事にできたので充実した修行の日々を送っています。転職を機に自分の人生についても考え、結婚や子育ても経験したいと思い、マリーミーさんにたどり着き婚活勉強中です。そのおかげで最近2人の男性に結婚を前提にしたお付き合いを申し込まれました。恋愛と結婚は違うとお話をされていたと思うのですが、とても悩んでいます。私の結婚にはどちらの方が向いてるか、またその方と生活をしていくとなったら私はどんな努力をすればいいか、専門家である植草先生のご意見を伺いたいです。私の希望は結婚、出産してからも仕事を続けたい。ただし高い収入は見込めません。子供は2人ぐらい。家事育児はできる範囲で協力分担したい。戸建てに住みたい。関東近郊で都内まで電車で1時間ほどで行ければ OK といったところです、はい、2人の男性についてですが、男性 A さんは仕事関係で知り合いました。A さんは37歳、音楽映像業界のフリーランスの方です。聡明な趣味が合う方なので、コロナ前はライブや映画、食事など月に 1,2、はい、回会っていました、はい、聡明な方で話が楽しく、いつも笑わせてくれます。心配なのはフリーランスゆえ収入にかなり波があるとのこと。月1桁万円から3桁万円までもあるそうです。コロナのマイナス影響も大きいそうです。また私が年下だからか、たまに私を下に見ているような印象を受けることがあります、うん、男性 B さんは友人の紹介で知り合いました。同い年32歳、公務員の方です、うん、真面目でおとなしい印象。ここ10年ほど彼女はおらず、大学4年間以外は実家に住んでいたそうです。出身地が近く安心感がある人で、優しく接してくれます。年収は600万ほどだそうです。心配なのは私が話しかけても返事がないということがよくあり、あれと感じてしまいます。話もなかなか盛り上がらず、価値観が違うのかなと思ってしまうこともしばしば。A さんとは笑いの絶えない家庭を築けるのかなと思うのですが、収入面が心配、はい、B さんとは安定した生活ができそうですが、私もコミュニケーションが得意な方ではないので、意思疎通がちゃんとできるか、楽しい家庭になるのかが不安があります、うん、ご意見いただけたら嬉しいです。皆様どうぞご自愛ください、はい、ということです。はい、シューマイコさん、さらっと話してしまいましたが、うん、結構あれですね、条件いろいろあるんですね、うんうん。まあ、その前にYouTube で、はいはいはい、コメントでたくさんね、そのね、はい、ノンフィクションのね、はい、その子が知りたい、はい、知りたいというようなコメントたくさん頂戴しておりますが、はい、どうですか、ノンフィクションに出演されて。ノンフィクションの、あのように、まあ、南さんを私がこうサポートをね、はい、しているシーンが非常に、まあ、多かったんですけども、はいはい、まあ、あの子のように体当たりで活動を本当にやってくれて、うん、で話も紆余曲折はありましたけれども、うん、きちんと聞いてくれれば、うん、結婚はできると思いますよ。まずもうあれはね、本気ってことですよ、うん、
彼女が。そうですね、まあ、人生かかってますからね。そうそう、で最初はね、うん、まあ、番組にご覧になった方はご存知かもしれませんけど、こう雰囲気違いましたよね、うん、だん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 カウンセリングを通じてマリーミーに通うようになって、うん、美意識が高まり、うん、ひらひらっとしたね、スカートをお召しになったりね。で毎回のカウンセリングでファッションチェックが入りますからね、うん、私からね、はいはい、でそういうところで今日は褒めてもらいたいっていうかわいけなげな、なるほど、けなげな可愛い気持ち、頑張ったじゃないって言ってほしいっていうことですね。でそういう雰囲気でお越しになったりね、うん、まあいろいろイヤリングはあったんですか。イヤリングね見つからなかったんですよ。あ、結果見つからなかったんですか。そう、すごくね、うん、朝早く自分で行って探したんですけど、うん、広いですからね、うん、お台場の方とかいろんなところに行かれてるから、船の中もね、うん、広いし、うん、見つからなかったんですよね、うん、そうで彼がじゃあイヤリング買ってあげたいなって思ったんですけどね、本当はそんな裏話もあったんですね。本当は買ってあげたいなって言ってて、うん、まあでもいいんじゃないのっていうような話が私とあって、うん、真剣交際みたいな入ってもないしね。ああ、なるほど、うん、ね、そっかそっか、お金もねずっといろんな方とみんなお付き合いするわけですから、うん、仮交際の間はお金もかかるしね、うん、っていうような話をしたわけですよね、うん、っていう裏話もありましたが、なるほど。じゃあ戻しますと、シュウマイコさん、はい、もう名前がいいよね、シュウマイコ名前がいいと思ってセンスがいいわと思いました、うん、なるほど。そうで、この方は32歳で、はい、現在音楽映像制作会社の勤務をしておられる、はいはいはい、そう、なんかその辺がね私ね男っぽいなと思いましたね。サバサバっとしてそうですよね。30歳で思い切って転職もなさって、そう、年収がすごく減ったわけですよね、うん、減ったんだけれど自分がその好きな仕事、うん、好きなことを仕事にしたいってことをなかなかみんな踏ん切りがつかない、はい、けれども、まあ、後先構わず飛び込んだっていうのはすごい勇気があったでしょうし、うん、そこもねあっぱれだと思う、はい、でそこに対して自分は幸せを感じてるわけじゃないですか。そうですね、充実した修行の日々を送ってます。修行しているっていうのをさらっと言えるっていうのはね、うん、シュウマイコさんかっこいいなと思いましたけどね、うん、まずはね、はい、でそれからですね、うん、あとは A さん B さんどっちがいいですかって話なんですよね結局。そうですね、うん、A さんはまあ同じ業界の方なんですかね、はい、フリーランスされて、はい、まあ、ちょっと収入がいい時と悪い時の差が激しいということなんですよね、はいはい、で、お二人とも結婚前提にしてお付き合いをしたいですよっていうふうにお申し込みをくださってるわけですね、申し出をね、はいはい、申し出をしてるのであれば、うん、A さんに対しては、確定申告を見せてもらうとか、うん、もうちょっとその一番不安なところ、うん、安定した経済力があるのかとか、はい、まあ、そういうところをご自分が不安なわけだから、うん、あちらの方からもう申し出を受けてるわけでしょ、はい、結局、はい、真剣に交際しましょうと、うん、結婚前提に、うん、ってことは言ってる側がアピールするべきなんですよ、僕は心配かけないよと。なるほど、うん、なんだけどそこが彼の方が足らないと思うんで、これしょうがないですね、うん、A さんに直接ご自身が聞いて、うん、こういうところが不安を感じてますよと、うん、はっきりものを申して、はい、でそれに対して A さんがどう判断してくるか、うん、そこをごにょごにょごにょっとごまかして、うん、いやいや一桁から三桁だよっても、うん、アバウトすぎて一桁っつったら1万かもしれないでしょ、はい、で3桁って言ったら999万かもしれないでしょ、月でね、それも月で、うん、でそんなアバウトな申告ってないんですよ、うん、相談所だったらもうありえないわけですよね、はいはい、でそこのところを、うん、ご自身がおそらくご自身の周りというか、うん、出会ったんでしょうね、はい、そうでしょうね、同じ会社、ね、同じ会社ではなくても仕事関係で出会ったということ、うん、はいはい、まあ、でもシュウマイコさんも大体の想像はつくんじゃないんですかね、つかないですか ね、まあ、お金のね、会社勤務とフリーランスは分かんないんですかね、分かんないかもね、分かんないかもな、32歳ね、分かんないかもね、だかその辺はもうボーンと出しちゃった方がいいです、はい、そこは不安に思ってますよというふうに伝えて、納得できれば進めばいいし、はい、納得できないんだったら進めないよね、うん、でただ彼に対してお金のことをドカンと言った時に、はい、あ、そんなところを不安に思ってるんだとかね、はい、なった時に彼が引いちゃうかもしれないね、うん、なんだ金なのかよって、はいはいはい、だけどこれは当たり前のことであって、うん、でそれを聞かれるのは本来は当たり前ですよね、うん、でそこをどういうふうに5歳年が離れてるし、でたまに下に見られるような印象も、はいはい、で下に見られるっていうのはどういうふうに見られてるのかよく分かんないんですけど、うん、まあまあ5歳年が離れていれば、
年下年上っていうのはありますよね。まああと仕事のこともね、いろいろ教えてあげたいという気持ちも終わりでしょうからね、はいはい、うん、というところね、はい、で B さんの場合は私はとってもいいと思うんです、うん、32歳で同い年、はい、で同じように年を取っていく、うん、で同じように疲れていく、これすごく大事なことですよね、はい、相手の気持ちもよくわかる、うん、年を取った時に70、80になった時に同じように年を取ってるのでとってもいいんですよね。戦友のような感じになるんですかね。戦友のような、もう、うん、あの老化もわかるじゃないですか、うん、はい、肩が痛いとかね、腰が痛いとかね、分かり合えるので、うん、非常に年を取った時に、年を取った時にはとてもいいと思う、うんうん、それから公務員の方ですから、うん、安定もしてますね、うんうん、安定もしている、はい、で真面目で32歳で600万もらってますもんね、うん、優秀、うん、で真面目でおとなしい、うん、真面目っていうのいいですよ、うん、でおとなしいもいいところですよ、うんうん、なぜかあんまりね、うん、こうワイワイやって浮気の心配がありますもんね、はいはい、会ってて楽しいのは今だけ、うん、夫婦になったら60年70年一緒にいるわけですよ、うん、その時に長すぎて長すぎて話すネタなくなるから、うん、いずれにせよ、はい、なくなりますから、うん、おとなしいぐらいで十分なの本当はね、うん、でそれから優しく接してくるんでしょ、うん、で出身地が近くて安心感があるんでしょ、うん、言うことないと思う。出身地が近いってことはご実家同士も近いかもしれないですよね。そうです、だから里帰りする時もね、うん、帰りやすいし、うん、とってもいいと思うんですけどね、うんうん、で話題が盛り上がらないのがどうなのかなっていうところなんだけど、だからそれはいらないよと、うん、必然的に共同作業をするようになりましたね、はい、結婚して家のこと、うん、家事は誰がどのぐらいやるの、今日のお洗濯は誰がやって誰が畳んで、うん、お料理は今日は誰が買い物に行ってっていう、その生活、うん、夫婦生活をする上でのあの役割分担なんかのね、はいはい、そういう共同作業について話し合うことになるので、うん、必然的にご自分同士2人ご夫婦の会話っていうのが独特の、はい、独特のコミュニケーションが成立してくるので、うん、今いらないです、まあ、あれそれこれで分かるようになりますもんね、はい、結婚して何年かすればね、今その心配はいらない、うん、だからどっちかって言われたら絶対 B さん、まあ、あとシューマイコさんのご両親も B さんっておっしゃりそうですよね、はい、と思いますよ。やっぱりね、うん、個人事業主さんでいらっしゃるでしょ、うん、そこがフリーランスだからこうすごい波やいろいろあると思うので、うん、それをちゃんと彼女が見据えられればいいんですよ、はい、うん、5年後どうなんだろう、10年後どうなんだろう、25年、うん、これ今気になってるところだから、うん、これで結婚生活がうまくいけばいいんだけど、うまくいかなかった時はあの時もっと確認しておけばよかったっていう風になるので、うん、はい、どっちかって言われたら B さんですね、うん、安定安心ですね、はい、うん、というところですね、うん、はい、じゃあ、まあ、A さんには一応じゃあ嫌われるのを覚悟 で、ちゃんと収入を、はい、収入証明見せてほしいとかもっとはっきりした年収を教えてほしいとか、うん、一番稼いだ時でいくらなの、そう、でそれを聞かれてドン引きするんだったら、あの彼は本気ではないよね。そうですね、うん、そもそもね、はい、うん、その判断材料の一つと思ってチャレンジしてみてください。はい、はい、ということで、じゃあ、はい、ちょっとねちゃんと男性とお話し合いでいただきたいなと思います、はい、はい、マリミーの方では婚活セミナーを行っております。東京サロンの方では2月の20日13時から行います。大阪サロンの方では2月の26日11時から行います、はい、そして植草先生はコラムを書いておられます。東洋経済オンラインからは激変日本の結婚、講談社ウィズオンラインからは私を幸せにする結婚、こちら毎週水曜日に記事がアップされます。その他朝日新聞、テリング、ヤフーニュースなどでコラムを書いておられます、はい、この番組は BIU 日本ブライダル連盟の提供でお送りしました。はい、そろそろ時間ですね、はい、お相手は植草美幸でした。ではまた来週この時間をお楽しみに。ごきげんよう。さよなら。